はようございます。4月の16日の水曜日になります。今日の平塚は、ちょっとお空は曇天、曇り空ですね。でもすごく気温は暖かいので、お外気持ちいいですね。こんな感じでございます。では、今日も参ります。今日のまかない、はい、今日のまかないです。今日のまかないです。こんな感じです。今日はですね、よいしょ、春キャベツのパスタ、アンチョビ風味のやつ適当スープ、あとは、適当ピザをみんなで食べます。はい、こんな感じでございます。そして今日からモトロストに新スタッフが、おはようございます。おはようございます。岩崎さんです。よろしくお願いします。これからモトロストの厨房を預かっていただきますので、皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。こんな感じでございます。はい。そして、アッシブのホームページブログでは、もう報告しているんですが、無事4月の14日に、3人目、長男が誕生いたしました。皆さんありがとうございます。いろんな方から励ましの言葉やですとか、アドバイスなんかをいただいておりまして、本当に嬉しく思っております。それからブログの方にですね、たくさんの書き込みもいただきまして、本当にありがとうございます。あんなにいっぱいリアクションがすぐにあるとは思いませんでした。かなり嬉しいです。はい。まだ奥さんは当然入院してますので、今はパパはですね、朝食を作って子供たちを小学校へ送り、洗濯物をしてですね、お掃除もしなければいけないですね、宿生活を1週間続けなければいけないので結構大変なんですが、でもうちの奥さんに比べればまだまだだと思いますので、頑張りますので、よろしくお願いします。そういうわけで春いろいろなことが起きますけども、それからモトロストの方も新しいスタッフも入ったので、また、よりパワーアップしていきますので、皆さんよろしくお願いします。以上、今日のまかないでした。